Konnichiwa, watashi wa Michaela desu. Gozen rokuji 40 分に起きます。7時に服を着ます。7時15分に朝ごはんを食べます。7時45分に学校に行きます。3時に15分に駅に帰ります。4時に家に着きます。4時半に電車に行きます。7時45分に家に帰ります。9時に寝ます。午前6時20分に起きます。7時に朝ごはんを食べます。7時30分に服を着ます。8時30分に学校に行きます。9時から3時までダンスをします。3時30分に家に帰ります。5時にリカシをします。6時30分にシャワーを浴びます。7時に晩ご飯を食べます。9時半に寝ます。